当たり前に使いすぎて一体何が当たり前なのか本気で分からなくなる雰囲気。あれゆうちゃんジュースこぼしたわ。ゆうちゃんその手服にぬじられんな。てかさ、ぬじるって富山弁らしいよ。え？逆にぬじるって標準語でなんて言うんけ？山の方のばあちゃん家にいる蚊のレベルを痛感する瞬間。うわ、怪異。昨日ばあちゃん家で蚊に刺されたわ。うわ、全然治らん。赤くなっとるし何これ。てかばあちゃんちの蚊ってなんか強くないけ。富山県民同士何気ない会話がデジモンみたいになってる雰囲気。もしもし、今さ友達と飲んどるんやけど来るけ。え、何の集まり。言わせもん。言わせもんか。じゃあ言っても俺だけよそもんなるやん。大丈夫、よそもんとか気にせんから来られ。